さあ、続いてはこんなコーナーをお送りします。学校クエスチョン。はい、はい、人の心が読めるという特殊な能力と子供らしい天真爛漫さを持ち合わせたキャラクターアーニャ。ゲストの方がどんな子供時代を過ごしたのかを深掘りするちびっこクエスチョンというこのコーナーをこれまでやってきましたが、今回は特別編。質問の項目を学校生活にまつわるものに限定してお送りしていきます。というのもですね、あのオフィシャルヒゲダンディズムの藤原さん、そして松浦さんをお迎えしたシャープ10で、学校時代にかっこいいと思ってやっていたことという話になったんですよ。で、なんか、まあ、私江口がですね、まあ、学生生活の時にかっこいいと思ってたことが、まあ、首からヘッドホンぶら下げてチュッパチャップスを舐めてるキャラクター、孤高の存在だと思ってたからずっとやってたっていうことがあるんですけど、かっこよくないですか？あ、かっこよくないですか？しかもあんま喋んない、端っこにいるんです人とあんまり喋れないんで、その頃は本当に極まってたんで、人見知りが極まってたんで、それだけはやってたんですけど。本当にいたんだ実在する伝説上の生き物かと思って1日3個チュッパチャップスは来る途中購入して。味変えてたんですか？味変はしてました。コーラは一つで、コーラと、あれはコーヒーチョコミルクみたいな両方あるやつと、でもう一つ何にしようかなと思って迷ってコーラにする。すごい糖分がすごい、1日あたりの、はい、だいたい朝行く途中に一つ、昼休みに一つ、放課後に一つ。それどれぐらい続けたんですか？いやもうこれは気が済むまでですね、3年間。3年間、まあ1年の途中までは多分やってないんですよ。途中から学校を楽しむ、だから高2かな、高2ぐらいからいよいよやり始めましたね。高2なんですね。高2ぐらいからです。高2病ですね。怖い、高2病ってそういう状態のこと言うんですか？はい、っていうの高2なのがやばいですねもうちょっとちっちゃい、中2ではなく中学生かと思った、はい、あ高2です。高2か、はい。その頃はやっぱりちょっと表現自由にしていこうかなっていう。あ、でもそれまでが抑圧されすぎて、うん、あ、そうですね。もうずっと何もしなかったんで、うん、うん、それまでがやっぱりそうあったから爆発させましたね、ちょっと高校生で。うーん、ちょっと見てみたい気もします、はい、様になりそうだから怖い。確かにそういうキャラクターなんで、はい、ということで、なんか台本になんか青春時代に勘違いしてやっていたことは誰にもあるはず勘違いって言うな勘違いってってことで早速